主語が強すぎる。村ごじちゃいます。ごじ完全に村ごじが何でしょうね。ダーツの旅みたいなやべえじいちゃんとか。そうそっち系なの。シニア。これシニアいっぱいいますね。火近いよね。あえてのポジション。そんな火近い人見たことない。友達みたいな。いいやつ。いや、いいやつ。燃えないやつ。これハルさんだ。ハルさん。あ、じゃあ。あ、でも危ない本当に。火を知らない子だよね。憧れだけで今。近づいてる。距離感が面白すぎるんだけど。そんな火は怖くないかもしれない。仕事でずっと扱ってた。あ、確かに。火属性。暑いのとか。何でしょう。クリスマスツリーのやつじゃないですか。正解は。今の会話で出たの全部不正解です。お、そうなんでしょう。杉ってこと？ヒバ。あ、杉ですよね。クリスマスツリーはもみで、さっきのマザーツリーはもみなんですよ。あ、やっぱりあれはもみだと思いました。木をくべてます。クリスマスツリーなんだけど、もみは結構日本人との付き合いがあって、代々木って代々木って感じですか。はいはい。あれってもみなんです。やっぱり昔はどうだったかわかんないけど、諏訪の御柱ってあるじゃないですか。あれももみを使ってなんか付き合いがあるんですね。ね、なんかどうしてもなんか海外にイメージがあるし、杉のこの葉というか、これってこんなに油出るんですか。杉のもうすごいよく見えますよね。すごいいい着火剤だな。ないですか。あ、もうある。探しいか。たくさんあります周りに。周りにね。あとこれも燃えるんですよ。あ、これもね。あ、ワシ結構ダメだ。だいぶ燃えるなそれ。石油でできてる。そう。一瞬で燃える。灯油巻くのと変わんない。燃え上がる瞬間にみんな燃えちゃう。なんで合格したの？やったぜんで。
投入しちゃっていいですか？大丈夫ですよ。ここから先は現地調達ですね、もうね。あっという間に。波が迫ってくる。もう行きます。多分ふわふわふわですからね。何かしました。いや、いい日だ。急に来た目の前に。もうちょっと動かしますか？まだこれこっちってさ、多分そうです。あ、もうかなりどうだ。見ていきますか。あ、大丈夫です。上腕二頭筋かなんかですか。今前腕です。前腕ですね。前足の部分。前足。そうですね。平野君だけは五感というか筋肉のどれが楽しいかを五感以上。前腕。筋格。すごそう。スケール。この距離感でやっていいスケールじゃない。どんどん筋をこう。わあ、しなちゃん。しなちゃん、ここから写真撮ったら結構怖い写真。すごい。投入の仕方がなんか笑顔が結構怖い。新しいプロフィール画像にした方がいいです。笑顔が怖い。いいじゃない。言い方よ。あ、湧いてるかも。湧いてる。お茶飲みます？あ、飲みます。いただきます。闇お茶なんですけどいいですか？闇お茶で。あ、何が出るかわかんない。闇お茶行きましょう。闇お茶これ。そして突っ込んで。あ、なるほど、面白い。取ったやつを飲む。あ、やった。なんだこれ。僕コーヒーダメ。ダメ。そういうのは俺コーヒー。それだ。みんなもう一回じゃん。これは。その形状をね。形状を覚えれば。そう。
またコーヒーだ。あ、俺じゃあ俺コーヒーだ。俺コーヒーだ。あ、また。ひなさん五感研ぎ澄まされてんだかあ、ら。またコーヒー。本当ですね。コーヒーきすぎ。なんだろう、コーヒー多い。あ、箱があった。そうそう、この箱だ。そういうことです。あ、なるほどね。あ、下向き。朝向き。あ、なるほど。お茶、いろんなお茶が入ってる、これ。あ、出ました。ダージリンやったー。当たり。当たりかどうかわかんない。あ、じゃあ僕、はい、やった。はい、ダージリン。レディーグレー。コーヒーだ。もらいました。もらいました。スイッチした人は一回だけスイッチできますよ。ルール。大丈夫ですか。大丈夫です。大丈夫です。よし、でそれ今コップ出します。そうです。コップ出しますから。ともちゃん狙いがあるらしい。やっぱ人間ってこれが自然なんだよ。それでいいの？当たり？あ、暗くなってきた。暗くなってきた。なんか寒くて。ああ。うん。それ一人で捨てろとしてるんですよ。やめてください。びっくりしたの。怖い。火に見られすぎた。見られすぎた。湿気を飛ばすためにそっち側に。お願いします。油断すると消えるの。いや、消えそう、普通に。こっちにします。酸素教室。人をいじって。みんな一生懸命だから。コップがない。あ、回すのね。もう遅い。あ、遅いね。ちょっとすみません、みんなのために面白いね。みんなのために火に夢中で、みんなのこと考えすぎちゃってました。みんなのこと考えすぎちゃった。じゃあこれを回していきましょうか。はい。うまっ。火につける。少しこっち側からやるね。うん。いやー、いいなー。これだけ炊いててもやっぱ暗いっすね。紙はいいですね。キーちゃんとも入ってますか。入りました。コーヒーなんだ。多分ちょうどいっぱい分。
ったら入れてもらえるお願いします。あ、いいです。残ったら高橋さん、気が利くじゃないですか。どうしたんですか。気遣いしかしない人です。今日は気遣いしかしない。なんかいいことあった。いいことあったしか気づかない人みたいな。めっちゃちっちゃいやつですね。やばいね、それはそれで。逆にでかいかもしれない。逆にでかい。うまっ。めちゃめちゃ温まりますね。本当に見てると周りが暗くて、ね、余計にね。来週キャンプしたい。さっきのキャンプ場にさ、さっきの見に行ってきてさ。今週末、来週末、夜盛りやってますから、キャンプ来たらちょっと覗いてみてください。来る前提の話。土日ですよ。土日で。友達が来ないんだけど。間違えた、来れないんだね。来ない。言い方が間違えた。来ないわけじゃない。悪意やったよ。そう。あえて来ないみたいな。一泊二日もいいっすよね。僕長野で。あれは昼盛り夜盛り。朝もそう。朝盛りね。全部できる。朝盛りがいいんだよな。朝の盛りがいいんだよ。前回は一泊二日のやつ。あ、そうです、そうです。なおちゃんたちと。はい。いいね。式も9月。大丈夫、大丈夫。で、しのちゃん笑ってるから大丈夫。ちょっとこう、薄ら笑い。面笑いして。本当に。やれ。やれ。じゃあ皆さん、そろそろ終盤といいますか、延長して終盤に向かっていますが、またこうちょっとこうシェアタイムしましょうか。思い思いなので、こう話しても話さなくてもですね、話したい分あ、結構これですけどね。これいいですよ。知らないけど。服の心配ありがとうございます。辛いことだった。大丈夫です。服の心配始めた。温まっててね。はい。温まってね。優しい。起こしたの俺たちね、これ。一晩違うとあれですね、昨日みたいな天気だったら、お月さんがちょうど今上の方になりましたね。あ、そうなんだ。そう早いの。もう今満月近いですか。何日目だろう。あ、かなりでかいですね。あんまり光害ないですか。光の害はない。街中には。街はちょっとないよね。だけどキャンプ場あるから、多少ないことないけど、例えばこの帰り道とか、来る道とかっていうのは、キャンプ場の上を来るじゃないですか、これでね。だからそこなんかは光が入ってきたりする。夏場とかは葉っぱでこう見えにくいんだけど、